梅雨前にやるべき。めっちゃ簡単。エアコン掃除。カビやホコリを撒き散らす前に今すぐ掃除しよう。まず電源を抜いてホコリを取ったらカバーを開けてフィルターを外す。水で軽く流して豚まらをかけたらブラシで汚れを落とすよ。水で洗い流したらよく乾かしてね。見てこの違い。エアコン内部はこのクリーナー。幅もぴったりで密着して汚れを取ってくれるよ。外側はアルカリ電解水。汚れを落とすのに洗剤が残る心配もないよ。あとは乾いたフィルターをつけて送風を1時間してお掃除完了。